こんにちは。送信平塚七夕太鼓保存会です。
キラキラキラーと皆様、はい、イメージして、あ、いいですね。これがいいですね。やっていただいてなお客様が目立ちますね。ありがとうございます。一回練習しますよ。せーの。七夕だよ。もう一回いきます。七夕だよ。で、ここの間に、やんでー、ほんでーと入ります。その後もう一回、七夕だよというお願いをしたいと思います。そして途中手拍子などでもお付き合いいただけたらと思います。最後は七夕太鼓とここにいらっしゃる皆さんで一緒に思い出を作っていきたいと思いますので、よろしくお願いいたします。それでは七夕祭りお届けさせていただきます。
ます。